今これ我々は新たな歴史の証人になろうとしています。その最後の決戦を行うのが日本格闘技界最強の切り札、パンクラス倉木正和。さあ倉木よ、今宵歴史を作ってくれ。対するは400戦以上無敗、未だ誰もこの男の敗北した姿を見たことがありません。無敗伝説を守り通すのか、崩れかけたグレイシー柔術の最後の砦として一族最強の男がこのクロシアムにやってまいりました。400戦以上無敗の男、ヒクション・グレイシー。クラキが勝てば一夜にして世界の格闘界の歴史が塗り替わります。世紀の一戦を今ここで目撃しようとしているのであります。さあ頼んだぞ倉木正和。86 years ago, a famed judo master from Hirosaki City in Aomori Prefecture stepped off a ship in a port town of Brazil. His name was Mitsuyo Maeda, also known as Conde Koma. In that distant land, Maeda coached the Gracie family the ultimate martial arts, later evolved and completed as the Gracie fighting technique.Destined to return to Japan at the end of the century, striking raw fear into the hearts of Japan's martial arts masters. It was in 1994 that Hickson Gracie, awed as the strongest of the Gracie family, first set foot in Japan. Hickson was undefeated in more than 400 bouts. Six Japanese have also been unable to end his perfect reign.In the year 2000, a new contender has declared that he will bring down Hickson at last. Masakatsu Funaki, a challenger who, ironically, also hails from Mitsuyo Maeda's hometown of Hirosaki City in Aomori. Visualizing his battle with Hickson, Funaki spent a full year fighting match after match.Taking steps to refine his fighting technique through rigorous training in hopes to bring Hickson to his knees. 本当に本当にこの15年で一番と言っていいぐらい、もう自分にとっての大舞台が用意されたんで、はっきり言ってもう本当に嬉しいんですよ。だから思いっきり暴れまわりたいですね。Roused by the challenge, Hickson also set out to further harden his tempered steel muscles and intense warrior spirit. Upon arrival in Japan, he secluded himself in the mountains, drawing upon the unbridled forces of nature to elevate his power to even greater heights. While putting all my tradition, all my techniques, all my life on this fight, like I always been doing before,So I cannot have no more important fight than this one. You know, and eventually after this one will be next and next, but now everything is focused on May 26th. Hickson Gracie and Masakatsu Funaki, who will be the strongest in the world? A crowning contest of technique, power, and mental toughness.War of two samurais, for the Gracies, for the glory of Japanese martial arts. The battle is about to begin.歴史の証人となるべくお越しいただいた放送席の皆様をご紹介しましょう。まずは私のお隣、格闘技通信編集長の浅岡秀樹さんです。そしてそのお隣ですが、
芸能界きっての格闘フリーク関根勤さん、そしてクリス敦子さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。そしてスペシャルゲストとしまして、バルセロナで金メダル、そしてシドニーオリンピックで柔道90キロ級代表の吉田秀彦さんにもお越しいただきました。皆さんどうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さて浅岡さん、はい、船木がヒクソンを倒すためにはポイントどんなところになっていきますか。やっぱりですね、寝技ではヒクソンの方が一枚上手じゃないかと思うんですよね。だからいかに、組み技を切って打撃で勝負するかということだと思います。はい、はい、関根さん、はい、いよいよ時が来たなという感じですか。そうなんですよね。もうこの世紀の一戦を見る年代に僕は生きててよかったなと。そうですね、本当に神秘性のある戦いですよね。うん、一体どんな戦いになるのか、もう間もなくゴングと、もうドキドキですね。はい、そしてクルスさん、はい、まあ、ずっと船木選手の今まで見てきました。本当にそうですよね。格闘コロシアムで最初に出ていただいた時からもうヒクソン戦はずっと夢だって言っていらっしゃったんで、今日実現できてもうこれから見れるってすごく嬉しいです。はい、そして吉田さん、はい、ヒクソン、船木ともに吉田さん注目されていると思うんですけども、はい、どんなところを注目しますか。やはりですね、まあ、船木さんはですね、同じ年代ということもあってですね、非常に頑張ってもらいたいというふうに思いますね。でヒクソンは42歳どういう試合をするか、まあ、そういうところを見たいと思いますね。まだまだ若いですねヒクソンは。そうですね、体もすごい体してますし、顔つきもやっぱ違いますね。はい、さあ歴史は変わるのか、まもなくゴングを迎えようとしていますが、それでは両選手の直前の表情を控え室から伝えてもらいましょう。はい、控え室では不敵な笑みさえ浮かべリラックスした表情の船木選手です。その目はヒクソンという獲物をついに視界に捉えた嬉しさに満ち溢れているかのようにも見えます。4日前に最後のスパーリングを終え、この3日間は入念な整体に努めてきました。およそ1ヶ月の合宿を含め、高橋トレーナーと二人三脚でじっくりと作り上げてきた肉体とその技は過去最高の仕上がりです。一方こちらはヒクソン・グレイシー選手の控室です。現在ヒクソン選手は入念に腹式呼吸を行っています。今日は他のどの選手よりも早く12時にリングの感触を確かめに来た後、一度宿泊先に戻り昼寝をするといういつもと変わらぬ落ち着きぶりを見せています。余裕すら感じられます。さあ間もなく世紀の一戦のゴングです。メインイベント、and the Kofia Final Impact。 コロシアム特別ルール15分無制限ラウンド。ようやく戦以上無敗、グレイシー柔術最強の男ヒクソン・グレイシー。これまで数々の激闘を制し世界最強の名を欲しいままにしてきたグレイシー、しかし追い詰められた一族ホイラー、エンド、ホイスが敗れ去った今、一族の掟を守れるのはこの男のみ。グレイシー不敗神話、最強伝説復活のため、今宵まだ誰も目にしたことのないグレイシー柔術最強最大の究極奥義を見せる。 I'd like to say to Mr. Funaki I will be very honored to fight him. I have a lot of respect for his achievementsin the martial arts world, especially here in Japan. But I wish him good training to be prepared, because it will be a good battle. I will do my best, and I hope I can win. ブラジルから日本に降り立った20世紀最後の侍が、己と一族のため今全知全能をかけた戦いに臨むヒクソン・グレイシー。日本格闘技界の切り札、パンクラスのエース船木正勝。打倒ヒクソンという日本格闘技界の悲願を背負った運命の男。新日本プロレスから UWF を経て藤原組、そしてパンクラス設立と、これまで己の理想のもとに走り続けてきた船木。世紀の一戦に向け、コーチ合宿、ヨガ特訓などこれまでの15年の格闘技人生の全てをかけ、今最大の舞台に立つ。次会う時はリングの上になると思います。これはグレイシー柔術、ヒクソン・グレイシー柔術とパンクラス日本の格闘技、どっちが強いか、単純にどっちが強いか
の力比べ、精神力、技、すべての力というのを集大成の競い合いだと思いますので、必ず勝ちます。すべての戦いは今日この日この瞬間のためにあった。桜庭田村に続け、頼んだぞ船木正勝。Ladies and gentlemen, boys and girls, Sami present Carousel 2000. It's main event. Please welcome Masakatsu.Funaki!
連覇を行います。青コーナー高橋優里選手99.5キログラムパンクラス東京ブラキンマサカツ。さあ任せたぞ、日本格闘界最強の切り札ブラキンマサカツ。赤コーナー178cm87.9 キログラムヒクソン・グレイシー柔術ペンター、ヒクソン・グレイシー400戦以上無敗ヒクソン・グレイシー。2人の侍がこのコロシアムのリングにやってまいりました。レフェリー塩崎、サブレフェリー、この試合はコロシアムスペシャルルールで争われます。ラウンド無制限、完全決着方式、勝敗はギブアップ KO、 セコンドのタオル投入のみによって決まります。判定はありません。1ラウンドを15分としまして、決着がつかないときは2分のインターバルを置き、さらに15分、それでも勝敗がつかなければまた2分置いて15分と無制限に繰り返されます。いや、いよいよ始まりますね。いよいよ来ました。しかし世紀の一戦です。船木選手の体、素晴らしい仕上がりですね。コンディションは万全、やることは全てやってきました。二人の侍の戦いが今始まりました。さあ船木、魅力を出していく。さあ船木、魅力を出していく。そして左、ヒクソンがタックルに行く。ヒクソンタックルに行く。さあ船木、この差し合いは五分ですね、今のところ。はい、四つになってますから。解説には格闘技通信編集長浅岡秀樹さん、ゲストには関根勤さん、クルス敦子さん、そしてスペシャルゲストとしましてバルセロナオリンピック金メダリスト、そしてシドニーオリンピックの柔道90キロ級代表でもあります吉田秀彦さんにお越しいただきました。さあ世紀の一戦が迎えられました。関根さん、はい、くしくもヒクソンは自らを侍だと言い、船木はその侍の格好で入場してきました。そうですね、まあ、ああいう格好っていうのは、中途半端な選手がいると、さあタイヤで帰っていく、はい、お笑いみたいになるんですけど、船木選手決まってましたね。船木だからできること、はい、さあコーナーに詰め寄っていく。白のトランクスが400戦無敗と言われているヒクソン・グレイシー、そしてライトブルーと言いましょうか、初めて見るこのトランクス、船木正和。もうこれは船木選手じっくり構えた方がいいんじゃないですか、はい、もちろん関根さん、はい、従来のヒクソンですとここから寝技あるいはグラウンドへ持ち込みたいんですよね。そうですね。ただ船木もそうはさせません。それはもう見通しですからね、はい、長期にわたって幕末の父坂本龍馬の膝元高知で合宿を行ってきました。名参謀ファンクラスの名優高橋良樹とともにこのヒクソン対策を練ってきました。さあクルスさん、はい、この船木選手のリング上での表情どうですか。いや、もうすごいパンクラスのやっぱり中で背負って立ってる人ですから、はい、ここで勝つことが日本の若手選手へのね、力にもなると思うんで、当然なります。すごく気合は入ってると思うんですよ、はい、だからその分やっぱり楽に試合をしてほしいですよね。気持ち的にもリラックスをして戦って、うんうん、そして未来を変えてほしい船木。さあこのコーナーに詰め寄っていますヒクソン・グレイシーです。この差し合い船木、ああこのロープを掴むという行為は反則になります。さあヒクソンはなんとかこのグラウンドに持ち込んでいきたいところです。今日もこのスキンヘッドで臨んできましたこのヒクソン・グレイシー。船木選手はこのオーラが漂います。はい、船木選手はとにかくテイクダウンさせないで、はい、このままでもいいと思いますね。とにかく守りに徹してですね、はい、うん、それでもう極端に言えばラウンド終了まで待って、また離れた間合いから打撃を狙うというぐらいの気持ちでいいと思います、はい、まあ、当然勝機は充実のヒクソンに対してはスタンディングということになりますよね。そうですね、打撃で勝負かけた方がいいと思いますので、はい、で船木選手はコーチでいい合宿をしてまいりましたんでね、スタミナも自信あると思うんで、はい、スタミナ戦に持ってってもいいと思うんですよね、はい、さあヒクソンの手が船木のももに来たぞ。さあどうだ、船木は膝蹴りを出していく、そしてテイクダウンを奪ってしまうのか。船木が耐えている、船木が耐える、耐えろ耐えろ船木、足を引いて、足を引いて耐えろ、耐えろ、さあ船木耐えましたね、耐えた、はい、
うまかったですね今のね、うん、ももに手をかけてきたらですね、はい、必ず足を後ろに引いて、はい、その手を切らないといけないですね。このあたり見事、はい、この合宿の成果が出ているという感じありますね。そうですね、はい。そして浅岡さん、はい、今日は船木はシューズを履いてくると思ったんですけども履きませんでした、はい。そうですね、ということはですね、はい、キックが可能だということですよね、はい、やはり打撃で勝負かけるつもりなんじゃないですかね、まあ戦前の予想では、はい、シューズを履くかもしれないといった声がありましたが、はい、船木はシューズを履きませんでした。島田さん、はい、ヒクソン側です、はい、セコンドのホイラー選手が膝を捕まえろとしきりに、やはりそうですか、はい、当然このヒクソンサイド膝を取ってグラウンドへ持ち込めと、そういったことをセコンドからの指令として出しています。はい、船木選手顔の表情が落ち着いてますね、冷静ですね、この、なんとも言えないですねこの表情が、そうですね。放送席、島田さん、はい、船木サイドの方はですね、はい、高橋トレーナーがとにかくゆっくりゆっくりと、はい、落ち着いて落ち着いてと、はい、そして手を下から返していけと、はい、という指示を出してますね、はい。このまま行くとですね、はい、船木選手は守りで、はい、ヒクソン選手はテイクダウン狙ってるんですけど、船木膝をついた、はい、それ繰り返してるとヒクソン選手の方が疲れると思いますんで、そうですね、ちょっとスタミナ的にはヒクソン選手の方が消費するかなという感じはします、はい、年齢差9歳があります。ヒクソングレイシー40歳、はい、ヒクソン選手の方の汗の方が多いですよ。そうですね、船木が実は言っていたんですが、ヒクソンのこの汗をかく時期が試合を見ているとどんどん早くなってきていると、そんなこと言っていましたね。さあコーナーに押し込んでいるこの体勢が序盤から続いています。右のパンチはあまりボディに食らわない方がいいですね、そうですね、今ちょうど船木がその右を持っているんですが、そうですね、この拳が船木のボディに食い込んでいきます。ヒクソングレイシーこの表情、玉のような汗が滴り落ちてきました。そうです、汗かかした方がいいですね、はい、31歳の船木正勝、しかし、はい、船木はまだ全然汗かいてないですよ、うん、短時間でこの試合の決着をつけたいってヒクソンが言ってたみたいなんで、そうですね、スタミナですよね、そうですね、まあ、ただ吉田さん、はい、スタミナと言いましてもヒクソングレイシーのこの体を見てもなんという若さだという感じがしますね、本当に改めて、そうですね、40歳の体にはやっぱ見えないですよね、まあヨガをやっていれば年齢は若返る、そんなことを言っていました。さあ依然としてこのスタンディングで争い、差して争い、コーナーに詰め寄っているこのヒクソン、この体勢が続いています。吉田さん、はい、この戦い船木対ヒクソン、いろんな図式が成り立つと思います。吉田さんはどんなところに、いやどうですかね、より両選手ともですね、心技体全部備わってると思うんですよ、はい、で最後にやっぱ何かが決着つけるかって言ったら心の部分だと思うんですよね、はい、どっちか妥協した方が負けると思います、はい、ヒクソンが妥協する姿、未だ誰も見たことがありません。そして船木も決して妥協しないファイト、これが心情であります。こうなると本当に精神力の戦いですよね、はい、スタミナがなくなると、はい、集中力なくなりますからね、はい、そこをどっちがつくかですよね。当然ヒクソンとしましてもこの柔術、グレイシー柔術の戦い方は相手の隙をついて一瞬で勝ちを奪う、汗の量がすごいですね、本当に。そうですね、吉田さん、はい、これだけ序盤に汗のかく量の差があるというのはこれはどう見ますか。どうですかね、かなりヒクソン汗かいてますよね。そうですね、逆に浅岡さん、はい、こうやって押し込んでいる体勢のヒクソンはかなりやはり力が入っていると見てよろしいんですか。そうです、押し込んでいるだけじゃなくて、かなり倒そうとしてるんで、はい、それは体力使いますね、はい、こういう、さあというヒクソンでありますが、それであとこれだけ汗かいてしまうとですね、はい、2ラウンド以降そのチョークですね、チョーク以外の、決め技というのが、はい、例えば腕しぎぐらいの技ですと、非常に裸体の競技では決まりにくくなってしまうので滑りやすいということですね、はい、攻撃 の, その狙える幅が狭まると思うんですよね、はい、さあ、おっとアッパーカットのような形でヒクソンを出してきます。さあフロントレックって、フロントレックって三平気、これはまだ大丈夫ですね、はい、船木は冷静にセコンドの高橋良樹の方を見て何か指示を仰いでいますが、なんか時間を聞いてたみたいですね、残りは、はい、7分を切っています、うん、この表情苦しさが聞こえた、
少し弟さん、はい、ここは無理に付き合いませんね。そうですね。2人の侍の未来は一体どう出るのか。さあ船木がローキック、ローキック、ローキック、右から左ローキック。さあ左もう何発回ったことでしょう。ヒクソンが立ってくるのをおそらく待っていることでありましょう。アグレッシブですね関根さん。もうヒクソンはもうこれ船木が来るのを待ってますからね。そうですね、乗っちゃいけませんよね、もうどっちが痛いの我慢するかですよ、はい、蹴る方も痛いでしょうけど。さあ船木攻めろ、船木攻めろ。これだけの場面というのはヒクソンがこう、はい、まあ、ここまで追い込まれるといいますか、これだけのこともヒクソンが今まで見せたことがないですよね。そうですよね、初めてですよ、はい、船木選手あんまりここで調子を乗ってスタミナを失いたくないですね。そうですね、冷静にね、しびれを切らして立つのを待つ、着実にダメージを、同じところを蹴っていった方がいいですよね、はい、足と足だったら足を。さあそういった攻撃でこのもものあたりにローキックを放っていきます。船木正勝です。さあ引き上がった。さあ船木がこの戦いは勝った。パンチですね、パンチ、はい、船木の右、いやヒクソンの右。さあ前蹴りから最後わー、船木が取られてしまった。船木取られてしまった。タイラポジション、これはまずいな。吉田びっくりしましたね。吉田さん、いわゆる横四方の体勢を抑え込みに入りました。まずいですよね、はい、これまずいですね。ここからブリッジとか来られると思うんですよ、はい、さあマウントポジションだ。フラッキー、これは耐えてくれ。肩固めに入っている。よしよし、それでさあ耐えて耐えて、ここからうまく一つ息が入りました。あと4分、一瞬危ないシーンがありました。あと4分40秒ですね、マウントポジションを取られてしまったフラッキー。これを耐えて、さあこれをなんとか耐えて、そしてもう一度、さあギロチンチョークに行くか。上からギロチンチョーク、上からギロチンチョーク。さあフラキ耐えろ、フラキ耐えろ。まだ大丈夫、大丈夫。上からパンチです。今日は怖いヒクソンが出てきた。うまいヒクソンというよりは怖いヒクソンが出てきた。上からのパンチ、上からのパンチ。さあフラキ、ここなんとか耐えろ。残り4分9秒8秒。あ、もうちょっとブリッジしたり、そうですね、した方がいいですね、はい、下向いた方が。あ、切れた、あ、切れた、あ、そして自らの腕を締められています。この体勢は、さあそしてヒクソンのセコンドホイラーが、あと4分は長いな、ちょっと長いですね、さあ耐えろ、フラキ耐えてくれ。日本格闘技界の未来のため。落ち着いてますね、冷静です。さあそして、さあ締めている、締めている、ヒクソンが締めている。フラキ耐えろ。いや、まだフラキの心は折れません。フラキは折れません。落ちるな、落ちるな、フラキ、フラキ落ちる、落ちた、落ちた、落ちた、フラキ落ちていない。強いですね。4着全部敗は伊達ではありませんでした。これだけヒクソンに向けて自らを鍛え上げてきた船木正勝が敗れてしまいました。船木正勝敗れてしまった。2人の侍の戦い、ヒクソングレイシーが宮本の差しならば船木正勝は佐々木小次郎だったのか。船木敗れたり、ヒクソン強し。関根さん、でも船木最後まで目開けてましたよ。そうですね、まあ過去最高ヒクソンを追い込みましたよね。こんなヒクソン見たことないですよね。ヒクソンの顔も腫れてますしね、はい、もうちょっとなんですけどもね、手前まで追い込んだんですけども、はい、やはりこの、他のブラジリアン柔術の選手がヒクソンだけは特別だと言っていたのが、やはりこういうことだったんですね、はい、やはり強いですね。強かったヒ
クソン・グレイシー、すごい、あのマウントになってからの落ち着きぶりがね、他の選手にはないものですね、吉田さん、はい、横四方、いわゆるサイドポジションというところからの攻撃、そうですね、まあ、柔道と非常に似たところがあります。あそこでブリッジとかしてですね、どうにかしのいでほしかったですよね。あそこからはもう、やはりヒクソンの独壇場という感じがしましたね。そうですね、もうグルさん、はい、船木の表情、そしてこのでもこのヒクソンの喜び方というのは逆にそうですよね、そこまで追い込んだっていうことだと思うし、はい、もう船木選手も今までに見たことがないぐらいいいコンディションだったと思うんで、はい、これはすごいと思いますよ、うん、船木ここまで追い込んだ、しかしヒクソン・グレイシーの前に敗れ去ってしまいました。最後まで落ちても目は見開いていました。船木正和、自分の足で控え室へ戻ろうとしています。東京ドームコロシアムに集まった全ての船木ファンが戦いファンを送っています。浅岡さん、はい、この2人の戦い、そう、ね、改めてあの勝敗を分けたのはですね、あのテイクダウンの瞬間だと思うんですよ、はい、あれですね、あの、船木よ、素晴らしい戦いをありがとう。15年間、ありがとうございましたと船木が我々に残して控え室に戻っていきました。ここまで本当にヒクソンを追い込んだのは、はい、見たことないです。そうですね、あの顔を晴らしたヒクソンというのは本当、はい、初めて見ますからね。ヒクソンの左上の下、関根さん、こんなに跳ね上がってますよ。今回はね、ヒクソンもね、精神的に苦しかったと思うんですよ、はい、それでは見事勝利を収めましたヒクソン・グレイシー選手にお話を伺います。 Congratulations。Thank you very much. Can I have Taka? I like at this moment speak in Portuguese and he will be translating. Okay. Could it be possible? Yeah. 船木選手を倒しました。苦しい試合でしたね。Você derrotou Funak, mas foi uma luta difícil ou não? Sempre é difícil.Mas eu fiquei esperando por uma oportunidade certa de pegá-lo no momento fraco. どの試合も難しいと思います。でも私はいいタイミングで相手の弱くなったところを突くつもりでいたんで、それができたと思います。11分46秒、そして得意技のチョークスリッパーも出ました。11 minutos e 46 segundos. No final, sua técnica predileta, Mata-Leão. O que você acha disso? Eu acho que...O Mr. Funak foi muito... eu consegui distraí-lo de uma forma que ele caiu numa situação técnica muito prejudicial para ele. Eu acho que o Funak 選手が動いて、それでミスするのを待ってたんで、それをタイミングよく取っただけです。日本人最後の砦と言われた船木選手を倒しました。今後、ヒクソン選手はどんな戦いをしていくんでしょうか。Derrotou a última esperança do Japão. Quem é o próximo adversário?Não sei, eu não faço os meus adversários. Eu espero por eles. Pelo suporte que ele até hoje me deu. まずは私は神様を本当心からが感謝したいと思います。今までこれだけの仕事ができたことは神様のおかげです。 Depois eu gostaria de agradecer aos meus fãs do mundo todo, do Japão e do Brasil.そして私は世界中の日本、ブラジル、それから世界中のファンも本当心から感謝の気持ちを今から述べたいと思います。
Gostaria de dizer que são dias como esse que fazem a minha existência ter sentido. E eu tenho orgulho de estar trazendo a raça brasileira através das fronteiras. ブラジル人としてここの舞台に、柔術を連れてくる戻ってくる、役割をしてますんでそれを本当に大きな役割だと思いますんで心から感謝しております。これが見事勝利を収めたヒクソン選手でした。皆さんもう一度大きな拍手をお願いします。2人の侍の戦いは1ラウンド11分46秒、チョークスリーパーでヒクソン・グレイシーが勝利を収めました。船木のセコンドからはタオルが投入されていました。上からギロチンチョーク、さあ船木耐えろ、船木耐えろ、上から大丈夫、上からパンチです。今日は怖いヒクソンが出てきた。うまいヒクソンというよりは怖いヒクソンが出てきた。上からのパンチ、上からのパンチ、さあ船木ここなんとか耐えろ。残り4分9秒、8秒、あもうちょっとブリッジしたり、そうですね、した方がいいですね、はい、下向いてた方が、あ切れた、あ切れた、あっと、あそして自らの腕、自らの腕を締められています。この体勢はきついな。さあそしてヒクソンの、ヒクソンのセコンドホイラーが、あと4分は長いな、ちょっと長いですね、さあ耐えろ、フラキ耐えてくれ、日本格闘技界の未来のため。落ち着いてますね、冷静です。さあそしてさあ締めている、締めている、ヒクソンが締めている。フラキ耐えろ、いやまだフラキの心は折れません。フラキは折れません。落ちるな、落ちるな、フラキ、フラキ落ちるな、落ちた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 、フラキ落ちていない、ということで残念ながら船木正勝は敗れ去ってしまいました。そしてヒクソン・グレイシーの強さが改めて浮き彫りになったわけですが、放送席の皆さんにもお話を伺ってみたいと思います。まずは吉田さん、はい、ヒクソンの強さそして船木の戦い感想を聞かせてください。そうですね、ヒクソン選手はやっぱ42歳あの強さ、はい、僕も見習うところいっぱいありましたね、はい、船木選手にしてはやっぱなんか自分もすごい悔しいですね、伝わるものがありますね。さあそしてクルさん、はい、ヒクソンは強かったですね。強かったですね。やっぱりヒクソン神話っていうものを肌でもうこの距離で感じれたんで、はい、それだけでもすごく私は良かったです。我々のところにもオーラが来ましたね。あります、そして関根さん、はい、2人の戦いをどうご覧になりましたか。まあ、船木選手負けてしまって残念だったんですけども、終わった後にヒクソン選手が学ぶべきことがあると、言ったわけですよね、はい、ですから今まで見たことないそのところまでヒクソンを追い詰めた船木選手、はい、今日は僕は立派な戦いだったと思います、はい、次につなげてほしいと思いますね。そうですね、そして浅岡さん、はい、試合の分かれ目どんなところにあったでしょう、はい、そうですね、テイクダウンの場面で、はい、首相撲のような形から膝を打ってそこから引き落とすような形だったんですけど、はい、それヒクソン選手その相手に対応する能力の素晴らしさ感じたんですけど、はい、あれは彼流のシュアーな戦い方と今までのものと違うので、それだけやっぱり船木選手が追い詰めてたんだなと思います、はい、そうですね、はい、で船木選手本当に入場してくる時も落とされた後も幸せそうな顔をしてたんで、それが一番良かったなと思います。やることはやったということですね、はい、ということで1ラウンド11分46秒チョークスリーパーで船木サイドからタオルが投入されました。グレイシー一族の砦を守りそして無敗伝説を続けていくことになりましたヒクソン・グレイシーでした。放送席に来てくださいました4名の皆様どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。